ただいま。てかこのジュースマジうめ。ちょっとあんたお金ないのにそのジュースどうしたの？あ、なんかあそこの公園で80代のおばあちゃんが無料で配ってたんだよね。いいな、うん、ちょっとお母さんも今からもらってくる。あ、行ってきなよ。速報です。今日未明、福岡県の公園で80代の女性にゲロマンゲジュースを飲まされ、3歳の男の子が死亡しました。え、マジ？ All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative。 もしもし、お母さん？一緒に死のうか。